もし今、あなたの電話にもう一人がいたら、世界中で報告される恐ろしい現象がある。普通に話している最中、突然、聞こえる呼吸音、数波と一定のリズムで響く、まるで受話器のすぐ後ろに誰かが立っているように、日本でも報告は多い。通信会社に問い合わせても、混線ではないと言われた。なぜならその音だけ、通話ログに残っていなかった録音データを調べると、人間の声では出せない周波数が含まれていた。専門家は語る。亡くなった人の電磁残響かもしれない。だが通話後、番号のない着信を受けた人もいたという。あなたの電話にも今、誰かが混ざっているのかも。